1月27日、KST のインスタグラム生放送で、NCT127 のメンバーがコロンビアでの経験を共有しながら BTS について簡単に言及したようです。ジョンウ、また面白いエピソードがあるよ、ヒョン。食事に行くたびに、私たちを別のグループだと勘違いしてしまう人もいました。テール、防弾少年団？ジョンウ、いや、いや、ただ言っているだけで、そうではありません。マーク、笑いながら、じゃあ何？ジョニー、あなたのストーリーを語り続けてください。マーク、うん、終わらせて。ジェヒョン、何が言いたかったの？ジョンウ、嫌だけど、面白い話になると思った。テヨン、ああ、ユータが、はい、私たちは、と言ったことを意味しますか？ジョンウ、冗談を言ったら面白かったです。マーク、いいえ、でも私たちがテキーラを飲みに行ったところ、サーバーの一つが私たちを誤認識し、サービスとしてさらに飲み物をくれたのは可愛くて面白いと思いました。テヨン、その場合は、そのグループにお礼を言った方がいいかもしれません。マーク、それだけではありませんでしたが、そのサーバーは一般的にとてもフレンドリーで、良いサービスを提供してくれました。韓国のネチズンは、BTS についてのこの言及が失礼であったかどうかについて議論しています。いくつかのコメント、あのグループ？それが防弾少年団先輩。3年目の先輩アーティストが、あのグループ。お行儀はどこへ行った？彼らは後輩グループのように BTS について話しているのですか？失礼です。うわぁ、あっちで名前が知られていない理由をきっぱりと証明するとか、ありがとう BTS 先輩。これらのフロップ。彼らはどうやら SM エンターテインメントのアーティスト以外は誰も先輩として扱っていないようです。なぜ彼らは BTS がボルデモートか何かのように振る舞うのかわら、あなたの劣等感が露呈している。世界的に有名なので、BTS について話すのは結構です。しかし、それは BTS 先輩でなければなりません。そしてこれが、彼らが BTS の地位に到達することは決してない理由です。議論についてどう思いますか？